皆さんどうも、マキュウです。今回はね、今イベントがマップイベントということでね、いつも通りおすすめ周回ステージをね、紹介していこうかなと。やっぱりね、どこでワイポイント周回しようか迷ってる人が多いと思うので、今回もね、動画で話していくんだけど、早速ね、今イベの一番おすすめのね、ステージ、あと自分がまあ周回してるステージかな、を紹介すると、これも46ステラね、今回めちゃくちゃ単純で、一番奥のステージがまあ一番いいんだよね。まあ、ちなみにさ、20何ステとかと46ステってワイポイント変わんないんだけど、だけど46ステがいいんだよね。なんでかっていうと、今までってさ、なんだろう、まあ、20何なり10何なりさの方がそのボスとかより倒れる敵の速度が速いねとかで、そういう手前のステージをね、大体おすすめしてたんだけど、今回は46ステがっていうか、46と、まあ、あと2ステぐらいかなが敵の倒れる速度が一番速いステージがまあ、3つぐらいあって、まあ、その中でね、46ステが1つ入ってくるんで、ここはシンプルにね、お宝のドルのしやすさとかも考えて、一番ね、おすすめになるんじゃないかなと。で、ここが1周稼げるワイポイントが16ポイントかな。だから、まあ、しれっと、前回のマップが17ポイントだったんだよね。一番奥で、売らせて考えなかったね。だから、1ポイントちょっと今回ワイポナーフされてる。そこは残念なんだけど、まあ、一番おすすめのステージ言ったら46になるかな。まあでもさ、ここさ、初心者さんとか、まあ人によってはさ、敵の体力多いから、その不動魔とか持ってない人とかね、ワンパンできないよって人もいると思うんだよね。だからそういう初心者さんとか、まああんまりキャラいない人向けの話をすると、まあ例えば、なんだろう、ダブゼの速射とか、まああんまりね、弱い、まだまだ弱いね、速射しかいないですっていう人は、まあ28ステとかでも一周16ポイントなのは変わんないから、ここで敵の体力さ、多分結構減ると思うから、この辺でやるのもありだと思う。まあちょっとね、多少お宝のドルイツとか敵の倒れる速度は遅くなっちゃうのは仕方ないんだけど、まあ、全然そこでもね、いいんじゃないかと。で、さらに、その、速射のキャラはあんまりいないよとか、その技打って周回するのめんどくさいよって人は、いつも通り、まあ、その1ステとか2ステ、まあ、1周はやっぱ15ポイントで、1ポイント下がっちゃうとこはあるんだけど、まあ、逆に1周の速さはね、46とかよりはワンチャン早い可能性あるんで、だから1とかに初心者さんとか、まあ、デカプに消しまくる戦法だよね、クロスエンマとか入れて、そういう作戦もありなんじゃないかなと。今回個人的にやっぱおすすめしたいのは46ステルね、技打って16ポイント周回がね、おすすめになるんじゃないかなと。まあ1ポイント下げられてね、ちょっと残念なところあるけど、まあ、次回イベントさ、おそらく熱いのさ、コラボとか周年のね、なんか来るだろうから、まあ、そのためにね、頑張ってワイポイント稼ぎみんなでしようって感じかな。はい、というわけでね、今回は以上になります。よければ高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。